どうも、ワンピースの謎を解く仮面 YouTuber、ゆえてなんぼのゆでろんです。ありがとうございます。いいね。チャンネル登録してね。今回は、週刊少年ジャンプ2023年52号、ワンピース最新話、1099話、平和主義者を考察します。この1099話は、事前予想では、太陽の神ニカを求める希望の回だと考えましたが、外れました。ニカを求めている話ではない。しかし、クマとボニーに希望が示された回です。さらにこの1099話を読み解くキーワードは、おそらく逆、純逆です。一緒に考えていきましょう。よろしくお願いします。ただし最新話をまだ読んでない人は、多いネタバレを含む内容ですから、今すぐ動画をストップさせてください。よろしいでしょうか？行きましょう。まずその前に前回1098話を振り返りましょう。前回1098話の語呂合わせは、人を供養、人を供養、太陽十字の前で辞任を供養するクマだと考えました。この太陽のマークはかつての熊本藩の紋章供養と同じ。つまりバーソロミュークマとは本聖書を持った熊本のイメージ。その熊本の紋章供養、つまり1098話は供養の前で供養。そんなダジャレを読み解いたところで、いつものように1099話も話数の理論から考えましょう。1099話の類似話数は99話と199話です。99話はルフィが死んだ。死刑台のルフィは暗雲から放たれた雷によって命が救われた。これに驚いたスモーカーは、風は西に吹いている、奴らの船には追い風ってわけだ、追い風が吹いてると表現しました。この99話の追い風とは、おそらくドラゴンの追い風。ローグタウンを訪れたドラゴンの能力が起こした風か、ドラゴンが訪れたローグタウンでも、そしてゴア王国でも強風が吹き荒れていました。一方1099話でもドラゴンの追い風が表現されている。ボニーの命を救いたいクマに追い風が吹きました。その追い風とはドラゴンの助言、ベガパンクに会いに行け。これがドラゴンの追い風です。追い風イコール希望、運命の風の赴くままにだ、友よ。つまりドラゴンが起こした追い風は、ソルベイ王国、ローグタウン、そしてゴア王国、3つとつながっている。次に199話はホープ。ホープとは希望という意味です。アラバスタ爆破まで時間がないビビの前に現れた希望の男ルフィ。さらに199話の扉絵は懐かしき同胞との再会。一方1099話でもクマは懐かしき同胞革命軍と再会。そしてボニーの島で時間がないクマの前に現れたのは、ルフィの父親革命軍ドラゴンです。ドラゴンの助言、ベガバンクに会いに行けとは、追い風イコールホープ、希望でしょう。さらに1099話の反転話数も考えましょう。1099話をひっくり返すと、991話コグン、カイドウを裏切ってコグン一人で戦うドレーク。一方1099話ではクマによる一人革命。さらに991話では古代巨人族のハッチャが大暴れ、そして未来から来たフランキー将軍にハートマーク。一方1099話ではベガパンクが夢を語る。それはフランキー将軍のようにビームを放つ未来から来る戦士クローン兵パスフィスタの製造の夢。991話のフランキー将軍、1099話のパスフィスタ、ここが繋がっています。以上が話数の理論一つなぎです。それでは1099話の本編を考察しましょう。1099話は引き続きソルベ王国炎上。それはすでに考えたように、やはりゴア王国の真似事でした。火の中に突っ込んで人々を救出する聖人クマ、これが1099話の話数の語呂合わせ。一つ目、人を救急、人を救急。ソルベ王国のバッカニア海賊族、火の中のクマ、ここと繋がっているのはゴア王国の山賊ヒグマ、表裏一体かもしれません。そしてベコリオに怒りをぶつけるクマのウルルスショック、ベコリオをベコリとへこます、それは行軍、クマの一人革命。これが1099話の話数の語呂合わせ。二つ目、一人革命、一人革命。ゼロは中国語の輪の利、九をかと読む語呂合わせは、カバジのワンピース公式誕生日9月8日で確認されています。そして前回予想したように、国民に押されてクマは国王に就任。ただしクマは教会に進み、国の運営は以前の元王家ブルドック氏に明け渡しています。そんな教会内で走り込んでいるのは特訓中のボニー。これが1099話の話数の語呂合わせ。3つ目、特訓中、特訓中。麻雀の役、中連邦刀の中です。特訓中のボニーは大人の姿になっている。
それも以前考えたように、どうやら知らぬ間にボニーは年々の実を食べてしまった。そしてボニーが老婆になろうと特訓しているところへ現れたのはブルドック氏とその母親コニー。マリージョアでボニーが変身した老婆コニーとは血縁関係にはなく、どうやらボニーはコニーに変身する特訓をしたために似てしまった。そしてコニーとボニーを見間違うギョギョとクマ。これが1919話の話数の語呂合わせ4つ目、順逆。順逆、順逆とは順番順序が逆という意味です。この語呂合わせ順逆は1919話全体を表していると考えます。そして王位を追われたベコリオはまだ生きていた。クマを悪の支配者ボウ君だと吹聴して世界政府と手を組んで再び戻ってくるという、そんなベコリオを返り討ちにしてクマは世界へ旅立ちます。それは残り数年のボニーの命を救う手がかりを探す旅です。鳥の王国シッケアール、バルジモア、テキーラウルフ、ウェザリア、ボーイン列島。それはシャボンディ諸島で麦わらの一味を飛ばした修行の地。それらはすべて一つなぎ。これが1919話の話数の語呂合わせ5つ目、シーキング。シーキング、10は中国語でシーと読みます。シーキングとは探し求める、つまりニキニキの実で飛ばせる座標位置はクマが過去に行ったことがある場所なのか。そうなると我々が考えていた順番とは逆です。順逆。そのように考えると、僕は800年前にポーネグリフを拡散させたアラバスタの女王リリーとはニキニキの実だと考察しましたから、リリーもおそらく世界中を旅したことがあるのか。とにかく世界を旅する中でクマは偶然革命軍と再会する。ドラゴンはクマの大恩人イワンコフが投獄されたという。ドラゴンとクマはイワンコフも助けに行かないのか、それともイワンコフの投獄は革命軍の作戦通りなのか、この辺りは何か分かりません。また永久欠番だった革命軍東軍にベロベティが就任。ここでドラゴンはメガバンクのことをクマに告げます。どうやらシーザーのおかげでバンクハザードが爆破され、ベガバンクは研究所を移動するようです。この研究所を移動する中で警備が手薄になるから、今ならベガバンクに会えるとドラゴンは言う。クマとボニーに希望、追い風が吹きました。ベガバンクならボニーの病気を治せそう。一方このボニーはまだまだ特訓中。前回12歳のボニーの体術がすごすぎると考えましたが、どうやらボニーは6歳から大人を倒せるほど強くなっていた。しかしこの時のボニーの顔は病気が進行している。そしてクマとボニーはメガパンクの元へ。そこは後のエッグヘッド第8研究所8です。1088話の蜂の巣で考えたように、蜂とは、蜂とは孵化するという意味ですから、第8研究所イコール卵、エッグヘッドです。この他ハッチには計画を企む、船の出入り口などの意味があり、エッグヘッドのイメージと合致しています。巨大なバッカニア族クマと巨大な頭のベガパンクが遭遇。そしてこれも前回考えたように、やはりベガパンクはクマの巨体に興味を持ちました。さらにボニーの病気制御輪は治るという。ベガパンクが医療にも精通していることはチョッパーのセリフを使って伏線を張っていました。ただし治療するには新しい幹細胞を作り移植する、それを全身に施して治す、つまりサイボーグを作る手間暇がかかるという。僕はボニーの正体とはジニーのクローンだと考えていましたが、なるほどです。ボニーはある意味で自分の細胞のクローンで作られていました。つまりこれが今までボニーに感じていたクローンの正体、影だったのか。納得しました。そしてこれも前回考えたように、クマはボニーの手術と交換条件でクローン兵になるという。この時、クマに交換条件を持ち出したベガパンクの顔はちょっと悪そう。やはりベガパンクは 100% いいやつではない。科学を追求するために何でもするのがベガパンク。そんなベガパンクの欲が擬人化された姿があのヨークなのです。ただし一応ベガパンクはクローン兵について弱き市民たちを救うヒーローを想定していたようです。そんなベガパンクについてクマは、妙な男だが欲求に正直で信頼できる。
そのようにドラゴンから聞いていたようです。確かにいいように捉えればそのような表現の男ですが、ベアバンクの欲求とは欲のことですから、そんなに信頼していいのでしょうか。また妙な男だが欲求に正直で信頼できるとは、まさにルフィやクロコダイル、カイドウなど海賊そのものです。とにかくベアバンクはヒーローとなれるクローン兵を作りたいという。しかしそのクローン兵の結末を我々は知っています。その結末は純逆。平和主義者パスフィスタはヒーローではなく真逆の人間兵器です。それを仕掛けたのはおそらくベガパンクを盗聴していた五老星サターン星。盗聴されているとは知らず、クマとベガパンクはこれから製造するクマのクローン兵に平和主義者パスフィスタと名付けました。そしてベガパンクはクマを聖人だという。確かにクマは聖人そのもの。一方で聖人を名乗っているサターン星は純逆。自称聖人であるサタン星とはサタン、悪魔でした。以上です。この1099話は純逆。我々が知っているあらゆることが考えていた話とは順序が逆となる話でした。続いては次回1100話の展開を話数の理論から考えていきましょう。次回1100話は少年ジャンプ2024年新年1号。そして2024年は日本では辰年、龍の年です。そんな新年1号に掲載される1100話の類似話数は100話と110話です。100話は伝説は始まった。革命軍ドラゴンがロジャーの言葉とともに登場。それならば1100話でもドラゴンが登場するのか。いや、それは少し安直すぎるかもしれません。もっと深く考えましょう。100話ではドラゴンの竜、1000話ではカイドウの青竜、それならば1100話は天竜人の回でしょうか。また100話ではゾロがタシギに対して昔死んだ俺の親友そっくりなんだとタシギとクイナを重ねていました。こことつながるなら昔死んだクマの親友ジニーにそっくりなボニーにつなげてくるのか。次に110話は夜は終わらない。110話にはミスターファイブが登場しています。このミスターファイブはギアフィフス2課とつながると以前考えました。こちらです。そしてもちろん何度か考えたように人の語呂合わせヒット、110話に登場したミスターファイブもギアフィフスのヒントキャラでしょう。ミスターファイブは鼻と空想を合わせて鼻空想、鼻クソ、ノーズファンシーキャノンを使うので空想のままに戦うギアフィフスのイメージと合致しています。つまり110話でミスターファイブが登場したなら1100話ではギアフィフスニカが登場するのか。1100話には太陽の神ニカが今度こそ現れるかもしれません。さらに1100話の反転話数も考えましょう。1100話をひっくり返すと11話、配送11話ではバギーがバラバラ人間だと判明しています。それならば1100話ではボニーの細胞がバラバラ人間のように作られるのか。エッグヘッドでは幹細胞で再現されたバラバラな人体の部位がありました。次に1100話の語呂合わせも考えましょう。1100話の語呂合わせはひび割れ、縮まる、人割れ、人笑いなどが考えられます。つまり1100話が新年1号なら笑う角には福来たる。1100話で熊の記憶回想シーンが終わり、エッグヘッドに戻って笑う太陽の神ニカ、ギアフィフスのルフィが天竜人サターン星をぶっ飛ばすかもしれません。それこそが2024年新年の夜明けか。チャンネル登録やコメントよろしくお願いします。